一心切磋琢磨の胸の奥まで届くようなメロディー奏でる。すまないね、雪村くん。やっぱり寒い日には熱めのお茶がうまいね。ヤギさんたちにも世話になったが、この豚書もそろそろ手狭になってきたか。まあ確かに狭くなったな。大使の数も増えてきたしよ。広いところに移れるんならそれがいいんだけどな。雑魚寝してる連中かなり辛そうだしよ。前川邸で寝起きしてる連中なんて毎晩押し寿司みてえになりながら寝てやがるぜ。あれじゃ疲れが取れねえだろうし、なんとかしてやりてえよな。そんなこと言ったって僕たち新選組を受け入れてくれる場所なんてないでしょう。僕たち今日の嫌われ者だしね。西本願寺というのはどうかしら。西本願寺ですと。先方の同意を得られるとは思えませんが。でも数百人の大使が寝起きできるほど広い場所なんて他にないでしょ。それにあの場所ならいざという時も動きやすいと思うのだけど。それに西本願寺は以前長州老子をかくまっていたこともあると聞きますわ。我々が西本願寺に移れば老子たちは身を隠す場所を一つ失うことになります。そこまで考えての選定というわけですか。なるほど。僧侶の動きを武力で抑えつけるのはいかがなものかと思いますが。
寺社を隠れ蓑にして好き勝手な振る舞いをしていたのは長州浪士の方ではなくて、今日の治安を乱す不定浪士に配慮して差し上げるなんて、三男さんもお優しいこと。尊上過激派を抑える必要があるという点に関しては同意しますが、じゃあなんだ、切り合うときはやあやあ我こそはって名乗りを上げて正々堂々とやるべきだとでも言うつもりか。不定浪士どもがそんな鎌倉武士みたいな御作法に付き合ってくれりゃいいがな。三郎、口を慎みなさい。もっと悪い、つい本音が出た。皆さん方、ごめんなさいね。この子は昔から口が悪くて。三男さんもお気を悪くなさらないでくださいな。あなたのような方も新選組を大きくしていく上では必要だと思いますし、たとえ左腕が使い物にならなくとも、その才覚と学識はタイのために大いに役立つはずですわ。伊藤さん、今のはどういう意味だ？あんたが言うように、三男さんは優秀な論客だ。けどな、剣客としてもこの新選組に必要な人間なんだよ。ですが、私の腕は。ごめん、遊ばせ。私としたことが失言でしたわ。三男さんは皆さん方の大切なお仲間ですものね。仲がよろしくて結構なことですわ。新たに入隊した大使たちも同じ気持ちでいてくれるといいのですけど。とりあえず、豚所移転の件に関しては、もう少し話し合ってから決めるということで。伊藤さん、この後お付き合いを願えますから、
先ほどの件についてもう少し詳しい話をお聞きしたいので。ええ、喜んで。近藤局長、私もご一緒して構いませんか？いいとも。ぜひ君も伊藤さんの話を聞いて大いに見識を広めてくれたまえ。新選組幹部といえど剣術ばかりではいかんからな。これからは広い視野と深い知識を身につけねばな。誰なのさ、あんな人たちを連れてきたのは。犯人はまだ江戸にいるだろう。平助の野郎、帰ってきたらとっちめてやる。伊藤さんは尊上派なんだろう。長州の奴らと同じ考えの奴がよく新選組に入る気になったもんだな。尊王攘夷だからって長州と同一視されるのは心外らしい。そもそも尊王とはどうかなんとか訳のわからねえことを抜かしてやがったんだよ。近藤さんも近藤さんであっさり丸め込まれやがって。近藤さんってお人よしですからね。ああいう口がうまくてお腹の中が真っ黒な人に騙されやすいんだよな。その伊藤さんが参謀で弟が9番組組長か。めんどくさいことになったぜ。三男さん、あんな奴の言うことなんざ気にするんじゃねえぞ。伊藤さんは学識も高く、弁舌に優れ、剣の腕も確かな方ですよ。優秀な参謀の入隊で、ついに総長はお役御免というわけですね。おい、三男さん。三男さんも気の毒にな。あの調子だから近頃は大使連中にも避けられちまってる。無理もねえだろう。どんな言葉をかけても全部悪く取られちまうし。何を言っても皮肉と嫌味しか返ってこねえから、大使たちも怯えちまって近づかねえんだよ。土方さん、伊藤さんたちなんて
適当な理由をつけてさっさと追い出しちゃってくださいよ。あの人たちが来てから僕毎晩嫌な夢ばっかり見るんですよね。そんなことできるわけねえだろうが。近藤さんはすっかり伊藤さんに心酔してるみてえだしな。伊藤さんと一緒に入隊してきた連中もそんな扱いをされりゃ黙っちゃいねえだろう。役に立たない人だな。無理を通すのが鬼副長の役目でしょ。んじゃてめえが副長やりゃいいだろうが。で、あいつらを追い出せ。嫌に決まってるじゃないですか、そんなめんどくさいの。様々な考えを持つ者が属してこそ、隊というのは広がりを見せるものだ。だが無理に広げようとすると、内部から瓦解を始めることもある。薬でも何でも使ってもらうしかないですね。三男さんも納得してくれるんじゃないかな。総司、めったなこと言うもんじゃねえ。幹部が羅刹になってどうするんだよ。